はいどうもリスキーです。今回はワークマンです。もうここ数日鬼のような暑さが続いていて、本当にねもう連日猛暑日っていうことでものすごい暑いですよね。暑いっていうことでちょっとねワークマンに久々に行ってきました。っていうのも着る扇風機こと空調ウェアですね、あれをちょっと買ってみようかななんて思ってワークマンに行ってきました。でそんな空調ウェアって作業着っていうイメージも強かったし、本当に涼しいのって思ってたんですが、実際ね使って見たところどうなのっていうところを今回はレビューしていきたいと思います。はい、というわけで今回僕がワークマンで買ってきた空調ウェアがこちらです。まあ、こんな感じの、ベストタイプのものを買いました。でどうですかこのパッと見、全然作業着っぽくないですよね。もうなんならね普段使いできてしまうんじゃないかっていうぐらいおしゃれな感じのウェアになってます。僕が購入したこのウェアはバンダナ柄になってるんですよね。この部分が上の部分がねこういう感じでブラックになっているツートンタイプのものを購入しました。これね僕最初買う前に知らなかったんですが、空調ウェアっていうのは空調ウェアとして売っているのかなと思ってたら、そうじゃなくてパーツごとに組み合わせていくようになってます。どんなものが必要なのかっていうと、この3つが必要になります。1つ目がウェアで、で2つ目が、ファンですね。でそして3つ目がバッテリーです。で合計でこの3つを組み合わせて使うようなものになってます。で僕が購入したこの一式の合計金額っていうのが14,000円ぐらいだったんですよ。でワークマンにしてはちょっと高いなぁとは思うんですが、空調ウェアっていうジャンルで見ると比較的まあ買いやすい価格になっているのかなと思います。最安ですね、最安で買う場合だったら大体11,000円ぐらいです。で何がそこの値段が違ったのかっていうと、このバッテリーなんですよ。これですね。で僕はこのバッテリー 18V のバッテリーを買いました。安いもので 8V のものがあります。まあ 8V のバッテリーだと4,900円ぐらいなので、大体全部合計で11,000円ぐらいで買うことができます。でこの空調ウェアがどんな風になってるかっていうと、この裾の部分ですね、この部分にこんな感じでファンがついてるんですよ。購入したファンをまず、ウェアにセットアップというか、つけていきます。でこのファンを取り付け終わったら、次はこのバッテリーですね。このバッテリーを、まあ、こういう感じで、はい、くっつけて、でこれをウェアの内側にある、ポケットの中にバッテリーを入れます。そうすることでねこんな感じでセットアップが完了して使うことができるようになります。あとね僕が購入したサイズっていうのがこれ M サイズなんですよ。っていうのが驚くぐらい売れてるみたいで、ねもうこれね最後の1個だったんですよ。L サイズもね取り寄せできないっていう風に言われて、一応ね切れないことはなかったので、今回ねちょっと小さいんですが M サイズを買いました。まあねこんな感じのデザインなので、本当にねジョギングだったりとか、アウトドアキャンプとかですよね、あと釣りとかで、あと個人的にすごいいいんじゃないかなと思ったのが野球観戦、まあスポーツ観戦とか、あとフェスですね。最近はねこういう感じなので、僕もねちょっとフェスとか行けてないんですが、フェスってもう真夏にあるじゃないですか。本当にねめちゃくちゃ暑いし、体力ものすごい奪われるんですよ。汗もかくし暑いっていうところで、まあ、このね空調ウェアをそんな時に着ていくとすごくいいんじゃないかなと思いました。でこのねウェアなんですが、これねウェアもねすごいねよくできてるなと思いました。もうさすがワークマンっていう感じで、このウェア自体はね2900円ということで、相変わらずのワークマンっていう感じなんですよ。で機能っていうところがね、どんな機能があるかっていうと、まあこんな感じでねフードも取り外せるし、 2way で使えるんですよ。っていうのがここです。このファンを使わない時っていうのが、まあ、ファンをね取り外してシンプルにこのベストだけ使おうっていう時は、ファンをこんな感じで外すんですよ。外すとこういう感じで穴が開いてるんですよ。このまんまねちょっと着ると残念な感じになるんですが、それがねこのウェアだとここにねボタンがついてて、これを外してあげることでこんな感じで穴をね隠して普通のウェアとして着ることができるんですよ。まあ、なんでそういう部分で 2way っていう感じになってます。でさらになんですが、これね
撥水効果もついてるんですよ。ワークマンといえば当たり前のようにね撥水効果がついてるんですが、このねあのウェアもちゃんと撥水効果がついているので、ちょっとしたね煩わしさも解決してくれるようなウェアになってます。まああとね収納関係とかで言うと、このねポケットの部分なんですが、このねあの前側ですね、前身頃の袖あたりにこういうね持ち手のついたファスナー式、まあ、ジップ式のポケットがついてます。両サイドですね、なんで2つこんな感じでついてます。ちょっとした小物っていうのはここに収納できて、あと裾の部分ですね、この前側の裾側にこういうマジックテープで開閉できるちょっとしたポケットがついてます。これもね合計2個サイドに1個ずつついてます。あとはねこういうドローコードとかもついていて、風がねこう出ていくのをこうキュッと縛って、あの体の中だけでこう風を循環させるようにしたいとかっていう時は、こういうねドローコードも首元についているので、これを引っ張ることでこう縛ってあげれることもできます。コードはねこういう感じで裾にも、ついてます。あとウェアの機能のところでもお伝えしたんですけど、これね、耐久撥水になってるんですよ。なんだけどこのねファンが防水というかそういう効果がついてなかったら意味ないじゃんとかって思うんですけど、このファンも防滴仕様になっていて汗とか水しぶきには対応しています。あのその辺もね気にせず使えるのかなと思います。まあね一番ねちょっとこのバッテリーなんですよ、多分買う時に迷われると思う、このバッテリーなんですよね。価格もね3000円ぐらいかな、ちょっと変わってくるので、できたらまあ安い方がいいかなとか思われる方もいると思うんですが、僕はねもうとりあえずね一番いいやつ買っとけと思って、この 18V のやつを買いました。あと何が違うかっていうと、まあ容量もそうなんですが風量の調節ですね。それがこれだと4段階調節できます。あとは連続使用時間っていうのが変わってきます。 18V だと最大で24時間以上使えます。でこれ最大でっていうのが、風量1で使った場合かな、だともうほぼ丸々1日使えます。まあ、一番使うであろう風量2とか、3、4あたりで使った場合だと、これ11時間からまあ6時間ぐらいの間で使えるのかなと思います。あとバッテリーの違いっていう点で言うと、この付属のケースっていうのがこういうね保護カバーというかこういうケースが付いています。で中開けるとねこんな感じで、まあ、バッテリーが入ってるんですよ。でこのバッテリー自体の空張りもあって、カモフラ柄だったりとか、ホワイトのものとか合計4色あるんですよ。で僕はこの普通常のブラックタイプのものを選びました。こういう感じの、まあ、保護カバーが付いているので、これに入れて、ベルトループにつけて、使ったりすることもできるし、あとねあの操作もねしやすいし、風量の確認とかっていうのもそのまんまケースをしたまんまでも確認することができるようなものになってます。まあ、風を切るというか、あの切る扇風機っていうことで、これね実際にちょっとね本当に涼しいのっていうところを、このね暑いね炎天下の中をこれを着てねちょっとね軽く散歩とかしてみたんですが、あのね涼しさっていうところで言うと、涼しいです。でこれ涼しいですっていうのもなんかおかしいんですけど、風量1とかだとちょっとね風も吹いてなくて、あの日光がガーンギラギラーってしてるような時だと、ないよりはあった方が涼しいかなっていう感じなんですね。体感っていう部分で言うと1だとほとんどね驚きはないです。これをね風量を3とか4にしていくと、もうねほぼこの背中、あの夏場って背中をこう汗かいてすごいベターっとこうねしちゃう経験あると思うんですけど、ああいうのがねないですね。なのでまあ風量を2以上ですね、2、3、4あたりで使うと、その体感っていうレベルでも驚きがあるんじゃないかなと思います。でまあこの辺ね結構個人差っていうのがあるので一概には言えないんですが、僕はねあの割とあの快適に過ごすことができました。でまあ涼しさっていうのもあるんですが、僕個人的に思ったのが、あの夏の暑さによる体力の消耗っていうのをかなりね和らげてくれる効果があるんじゃないかなと思いました。あのっていうのがやっぱね夏は本当に暑さで、あの体力めっちゃ消耗するじゃないですか。汗かくし、もうなんならちょっとしんどいなっていうぐらいに暑っていう、あのなんだろう気だるさというか、ああいうのが和らぐ、そっちの方がなんならすごい効果があるんじゃないかなっていう風に感じてます。本当にねこれを着て、それこそねキャンプだったりとか、あの釣りとか、あのバイクの運転とか、夏場のレジャーというか、暑いんだけど外でねちょっとこう遊びたいとか
っていうような時にはすごくいいんじゃないかなと思います。いろいろねちょっと調べてみると、これねこう、まあ、当たり前っちゃ当たり前なんですが、こういう、インナーよりも、まあ、速乾性のある T シャツ、まあ、ワークマンでいうとアイスアシストとかっていう T シャツとかもそうなのかな、冷感と速乾を合わせ持った、インナーを、着てあげて、その上にこの、空調ウェアを着るとより涼しさっていうのを、感じることができました。夏場にやる打ち水効果に近い原理かなと思います。まあ、ああいう感じで汗をかいた水分をねこう一気に蒸発してくれるので、その絵と合わせてこう体温も下がっていくようなイメージですね。まあ、こういう厚手のインナーを着るよりは速乾性のあるインナーを合わせて着る方がより涼しさを感じることができました。はい、というわけで今回はワークマンの空調ウェアをレビューしてみました。で、この空調ウェアをまとめてみるとなんですが、価格に関してはワークマンにしてはちょっとねそこそこするんじゃないのかなって感じるんですが、まあ、他の空調ウェアと比べると比較的安くて、それでいて機能性は十分かなと思います。まあ、涼しさっていう点で言うとインナーをね速乾性のあるものに変えることでより涼しさを感じることができるし、普通の T シャツとかでも、風量のね調節をしてあげることで十分、涼しさは感じれるし、でもっと言うとその涼しさよりもその夏のね体力消耗、暑さによる体力消耗を和らげてくれる効果がかなりあるんじゃないのかなと感じました。こういうバッテリーとかも付属しているので、着ていて重くないのっていうところで言うと着れないレベルではないかなと思います。で、ね、試しにこれ妻とかも着てみたりしたんですが、全然女性でもその重さっていうのは、まあ、そこまで気にならないかなっていうレベルでした。このベストタイプがいいなと思ったのはやっぱ扱いやすさですね。このベストなんですごく扱いやすいっていう点と、これは撥水効果もあるし 2way になっているので、ベストを単体で使うっていうような使い方もできるし、夏場はこういうファンをつけて使う 2way で使えるっていうところもすごくいいし、それであとこのドローコードですねっていうのもこの首元と裾についているので、風をこう体の中で循環させる、まあ、外に逃がさないで、まあ、体の体型に合わせて調節できるこういうドローコードっていうのもついているところもすごくいいなと思いました。はい、そんな感じでねちょっと今回初めてワークマンの空調ウェアをちょっと買ってみたので、気になっているっていう人もいるんじゃないのかなと思って今回レビューさせてもらいました。ちょいちょいなんですがワークマンの動画とかも上げているので、今回の動画が良かったっていう方はぜひチャンネル登録とグッドボタンの方をよろしくお願いします。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。リスキーでした。